BTS ファン必見。驚きの解決策。ユニバーサルミュージックで DVD を買う理由と。は。記事、BTS の DVD を購入する際、ユニバーサルミュージックと、ファンクラブのどちらがいいのか迷ってしまいますよね。実は、それぞれの購入方法には、それぞれのメリットがあり、解決策が存在するのです。まず、ユニバーサルミュージックで DVD を購入するメリットは何でしょうか？ユニバーサルミュージックは BTS の公式音楽レーベルであり、品質の高い商品が提供されています。また、ユニバーサルミュージックのストアでは、豪華な特典や限定バージョンの商品も購入することができます。さらに、迅速な配送やサポート体制も充実しており、安心して購入できる点も魅力です。一方、ファンクラブでの購入方法も魅力的です。ファンクラブでは、通常の販売に先行して、会員限定の特典付き商品を購入することができます。特典には、メンバーのサイン入りグッズや写真集、限定イベントへの招待などがあり、BTS ファンとしては見逃せないものとなっています。また、ファンクラブではコミュニティが形成されており、他のファンとの交流や情報、共有も楽しめます。どちらの方法がいいのかは、個々のニーズや好みによって異なります。購入を検討する際には、自分自身の希望や予算、商品の特典内容をよく考えてみましょう。また、BTS ファンクラブからは、リニューアルのお知らせがありました。BTS のサメ期が来ましたという声も聞こえてきますが、サメ期を乗り越える方法もあります。まずは、BTS の魅力を再確認し、彼らの音楽やパフォーマンスに夢中になることから、始めましょう。また、BTS ファン同士の交流やイベントへの参加も、モチベーションを高めるいい方法です。サメ期は一時的なものであり、BTS の素晴らしさを再発見することで、ますます彼らに魅了されることでしょう。BTS の曲をピアノで弾きたいという方も多いでしょう。初心者の方に、おすすめの簡単な曲をご紹介します。まずは、DNA や Fire がおすすめです。これらの曲は、リズミカルなメロディーであり、ピアノで演奏するのも楽しいですよ。BTS のメンバーでメンタルが強い人は誰なのでしょうか？メンバーそれぞれが個であり、それぞれのメンバーがメンタルの面でも強さを持っています。ただし、特にメンタルの強さを感じさせるメンバーとしては、RM、リーダーや JIN、ジンが挙げられます。彼らは困難な情動画をご覧いただきありがとうございます。この動画が気に入っていただけましたら、グッドボタン、コメント、そしてチャンネル、登録もお願いします。